はい、どうも、うなぎです。本日は編集の力を使って遊んでいきたいと思うんですけども、今回は、鬼ごっこの動画を、ゆっくり鬼ごっこでやったら、その後に編集で倍速にすると、普通の鬼ごっこになるのかっていう、検証みたいな企画みたいなのをスプラトゥーン3でやっていきたいと思います。よろしくお願いします。はーい。よろしく、お願いします。本日は、鬼ごっこを、します。ヒレオさん、ゆっくり逃げるんだよ。なんか忘れちゃったんですけど、やっていきたいと思います。やっていきましょう。鬼が、走ってきたら、ちゃんと逃げなくてはいけません。なので、隠れるのもいいのですが、できるだけ逃げやすいところに走っていけたらなと思います。鬼いないですね。どこにいるのかな？待って。ヒレオさん。ヒレオさん普通に走っていったけど、めちゃくちゃ足速くないですか？鬼来ましたね。待って。ヒレオさん。早いね。ヒレオさん早い。そんなに高速で動けるのかな？ですよ、うなちゃんは。あー、止まった！行っちゃった。鬼が来てるぞ。鬼来てるぞ。ヒレオさんが、まずいですね。あー、やばいですね、ヒレオさんが。早い。俺の周りを高速で回ってる。まるで光のようだ。光の速さで行っちゃう。ほら、鬼も遅いんだよ。早ーい。なんか、一人だけ、おかしい世界にいる。世界線が違うのかな？ヒレオさん。ちょっと、ヒレオさん。鬼が来てる、助けて。ヒレオさん。助けて。やばーい。嘘、みんな遅い。みんな来るの遅いですよ。僕が早すぎるんだな。僕がこの世界の神なので。あ、でもうまいこと逃げられましたね。よかったですね。あら。ヒレオさん？ヒレオさん、どうした？どうしたの？どうしたの？なんか言ってそうですね。あ、待って。鬼来た。逃げる。逃げなきゃ。鬼が来ていた。逃げなきゃ。三人来てるよ。逃げろ、逃げろ。しっかり逃げていこう。ヒレオさん。ヒレオさん。ヒレオさん、なんでそんな早いんだい？なんか、お辞儀してますね。あっちに逃げよう。あ、足並み合わせてくれてる。けど、少しだけヒレオさんのが早いのかな？少しだけ早いですね、これね。ヒレオさん。曲がるの？どこ行くのかな？こっち？あ、鬼と対面しちゃうけど大丈夫？そっち。先生やばいよ。先生やばい。あ、ぶつかる！ちょっと、今一瞬、気のせいかな？気のせいじゃないといいな。急に速くなったね。ヒレオさん。蹴飛ばしてる。ちょっと、じゃあ、この動画を逆再生して、
見ていきましょう。はい、よろしくお願いします。本日は鬼ごっこをします。ヒレオさん、ゆっくり逃げるんだよ。やっていきましょう。鬼が走ってきたら、ちゃんと逃げなくてはいけません。なので、隠れるのもいいのですが、できるだけ逃げやすいところに走っていけたらなと思います。鬼いないですね。どこにいるのかな？待って、ヒレオさん。ヒレオさん普通に走っていったけど、めちゃくちゃ足速くないですか？鬼来ましたね。待って、ヒレオさん。早いね。ヒレオさん早い。そんなに高速で動けるのかな？鬼が来てるぞ。鬼来てるぞ。ヒレオさんが、まずいですね。あー、やばいですね、ヒレオさんが。早い。俺の周りを高速で回ってる。まるで光のような。光の速さで行っちゃう。ほら、鬼も遅いんだよ。早ーい。こっちに逃げなきゃ、やられちゃうので、逃げていきましょう。ヒレオさん？なんか、一人だけ、おかしい世界にいる。世界線が違うのかな？ヒレオさん。ちょっと、ヒレオさん、鬼が来て、助けて。ヒレオさん、助けて。やばい。やばい。やばい、来てる。やばい。あ、でも、うまいこと逃げられましたね。よかったですね。ほら、ヒレオさん。ヒレオさん、どうした？どうしたの？どうしたの？なんか言ってそうですね。あ、待って、鬼来た。逃げる。逃げなきゃ。鬼が来ていた。逃げなきゃ。3人来てよ。逃げろ、逃げろ。しっかり逃げていこう。ヒレオさん。なんでそんな早いんだい？なんかお辞儀してますね。あっちに逃げよう。あ、足並み合わせてくれてる。けど、少しだけヒレオさんが早いのかな？少しだけ早いですね、これね。ヒレオさん、曲がるの？どこ行くのかな？こっち？お兄と対面しちゃうけど大丈夫？そっち。やばいよ。やばい。あ、ぶつかる。呪いにかかっています。この呪いを解くためにみんなチャンネル登録よろしくお願いします。チャンネル登録をすることによって僕は救われると信じています。ぜひ助けてください。